いつも前ももが張ってしまっている。エクササイズをしてもなかなか前ももがほっそりしない。そこで前もものストレッチする人多いですよね。あれ実はダメなんです。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、気になる前ももの張りをなくす方法ということで紹介していきます。前もも張っている人って実は前ももストレッチする人多いと思うんですが、あれやっちゃダメなんです。ほとんどの方が前もも張っているからって前ももストレッチしろっていう人多いと思うんですが、今回の動画を最後まで見ることでなぜストレッチしてはいけないのかというのが分かってきます。最後までご視聴ください。前ももが張る原因としては、膝から股関節のラインが前に出てしまっているという原因があります。この前ももの張りをなくす方法としては、足首のストレッチ、ふくらはぎのストレッチ、ハムストリングのストレッチ、それに加えて腹筋、この4つになります。前もものストレッチは NG です。なぜかというと、膝から股関節のラインが前に出ているので、そこで前ももストレッチしてしまうとまだ前に出ます。張りが全く治りません。そのラインを生み出しているのは足首なんです。足首でかかとをつけた状態で、足首から膝までが45度くらいまで曲げて体が後ろに行かないっていう人は前もも張ってないんですね。で、実はこれでかかとが浮いちゃう、後ろに倒れそう、手はここにつかない、こういう感じでギリギリセーフ、そういった場合は足首から膝が後ろのラインになってしまって、後ろのラインになると後ろに倒れそうになるから、膝から股関節が前に出る、半長膝って言うんですけども、そういった膝になってしまうと体のラインがですね、ジグザグになってしまって、前体重になって前ももの疲れが取れない、骨盤が前傾してしまって、それを保つために上体は後ろに行ってしまって反り腰になる、そういったヘンテコな、ね、姿勢になってしまいます。その改善できる方法となってます。前もも張るから前ももストレッチしてたのにって思う方はですね、今回答えが分かって喜んでください。一緒にスマホを見ながら一個ずつ改善していきましょう。まずは足首のストレッチからです。まずはスマートフォンを持ったままで片足前に出します。後ろの足は横に出します。こういった感じです。これで前体重になって足首をクックとストレッチしていきます。しっかり前体重ですね、浮いてしまうかかとを下ろす感じでストレッチしてください。これを左右30秒ずついきましょう。こういう感じです。まずは足首をストレッチ。足首の可動域が狭くなると半長膝になってしまうんで、しっかり可動域をね広げていきましょう。こういう感じでいきます。ペースは任せます。ただしっかりかかとが浮いてしまうやつを抑えてください。あともう少しで反対いきます。よっしゃ、はい、反対いきましょう。グッグッとしっかりね前に体重を押してください。ちょっとね足首痛くなるかもしれないんですが、それは可動域がね広がっていく証拠ですから、多少ね痛いの我慢してください。ちょっとね前側とか後ろ側が痛いかもしれない。これね足首を可動域広げます。ふぅ、あと少しですね。はい、 OK です。次は寝たままいきます。ふくらはぎのストレッチです。つま先をしっかり上げて、こういう感じでちょっと前に引き寄せましょう。できるだけつま先は上げます。だんだんつま先緩んでくるんで、何度もね上げ直してください。はい、左右いきましょう。こういう感じでスマホ見ながら、膝裏、ふくらはぎがちょっと痛ければ OK、 しっかりつま先をね上げてください。90度よりもねしっかりこっちに行く、手前に行くっていうのがポイントです。ずーっと伸ばして、できるだけ抱えて、はい、反対いきましょう。しっかりね抱えて、ちょっとビリビリっとね伸ばされる感じがあるかもしれません。伸ばしてください。ふう、疲れ
下げて、ふくらはぎと膝裏伸びてる感じありますか？あと少しです。よし、 OK。 今度はハムストリングを伸ばしていきます。足は肩幅ぐらいにして、スマホ持ったまま前かがみになります。で、膝少し曲げます。この膝を歩く感じで交互に伸ばしていきます。1分いきましょう。上体前かがみ、ちょっと1分長いですけどね、しっかり上体前に倒して膝をね、交互に伸ばしてください。こういう感じです。こういう感じで交互に伸ばします。体重前に押してダラーンとしながら膝を動かしてください。今度は両膝同時に動かしましょう。こういう感じでお尻後ろに突き出す感じで、もも裏伸びてますか？あとちょっとですよ。しっかりもも裏伸ばして、OK。 ラストは腹筋です。腹筋でも骨盤がちゃんと立てられる腹筋じゃないといけないので、上体を起こすよりは足を動かす腹筋の方がいいです。やりましょう。寝たままでちょっとだけ上体を起こして、スマホ見ながら足を伸ばしたら足を抱える、伸ばしたら抱える、抱えるのがここまでじゃなくて、お尻を少しグッと浮かせます。お腹引っ込めて、ここから骨盤を一気にクッとね、手前に骨盤立てます。これで腰のストレッチとお腹を締める、骨盤立てる感覚ができてきます。これ1分、マイペースでいいです。首疲れる人は寝てもいいです。でもできれば起きてた方がいいです。いきましょう。最後こういう感じで、スマホを見ながら、最後の最後までお腹引っ込めて。腹筋弱い人はね、やはりね、前もも張りやすいです。骨盤前傾してしまうので、なのでね、前ももの張り伸ばすんじゃなくて、この4つ、腹筋も大事です。頑張って。あと少し。OK。お疲れ様でした。今の4種目が前ももの張りをなくすためにポイントになります。前ももストレッチしてたよって方はですね、よかったらね、グッドボタンやコメントで教えてください。そしてこの4種目をやることによって、太ももの前側が変わってきたよっていう方はですね、コメントで教えてもらえると助かります。いろんな方が多分前もも張っている場合、前ももストレッチしてしまっているので、こういった改善方法というのはとてもね、皆さん欲しい情報となると思います。よかったら各種 SNS で動画のシェアなどもして教えてあげてください。今回もご視聴ありがとうございました。